ジョジョの奇妙な冒険スターダストクルセイダーズレロレロレイディオ。この番組は荒木博彦先生原作のテレビアニメジョジョの奇妙な冒険スターダストクルセイダーズのラジオです。いつもは空城城太郎役の小野大輔くんがパーソナリティなんですが、がっつきようだが今回は僕に譲ってくれないか。ああ、サンキュー。レロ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 。やれやれ。この番組はスピードワゴン財団の提供でお送りします。改めまして歌教員のりあき役の平川大輔です。ジョジョの奇妙な冒険スターダストクルセイダースのラジオ第7回目です。コミケでね出ておりましたラジオ CD のボリューム0で、お話しさせていただきました通り、レロレロレイディオで乗っ取らせていただきました。やったー。でも言いにくいよね、レロレロレイディオってね。こんな、メールいただいております。ご紹介しましょう。スタンド名二郎の飼い主さんからですね。ありがとうございます。オラオラジオ各週金曜日どころか毎朝出勤するときに聞いています。ありがとうございます。何度聞いても焦ることのないハッピーで爽やかな気分をありがとうございます。いやー嬉しいですねこれね。さてオラオラジオボリューム0を買ってからこの日をずっと待っていましたっつ。さあレロレロレイディオの時間だよベイビーですよね。今回はどんなお話が聞けるのか楽しみでテンションが上がりすぎて脳内のほほの方です。ところで素朴な疑問なのですが、オラオラジオでは小野さんがうっかりなお話をしそうになるとスタープラチナがオラと規制しますよね。レロレロレイディオでもスタープラチナが規制するのでしょうか、それとも別の何かが規制するのでしょうか。ぜひ聞いてみたいです。よろしくお願いしますということでありがとうございます。レロレロレイディオを楽しみにしてくださっていたということで非常にありがたいですね。そっか小野くんの時にはオラで規制が入るんですね。そんなに規制が入るようなこといっぱい言ってましたかあの男。どうかなじゃねえもうこれだけで今目の前に誰がいるのか分かってしまいますけれどもね。そっか、じゃあ何にしましょうかね。僕はそんな規制が入るようなことを言わないんじゃないかなと思うんですけれども、レロわかりました。なんか規制が入るときにはレロが入るらしいです。どこで入るんでしょうかね。楽しみにしててくださいね。さあということで今回のゲストをご紹介したいと思います。小野大輔くんです。やれやれだぜ。どうも空調長太郎役の小野大輔です。はい、よろしくお願いします。やっと喋れる。本当ですよ。もう今まで、ね、僕の前でもう身振り手振りが激しいのなんのってレロレロレイディオ、はい、開始おめでとうございます。ありがとうございます。しかもこう栄えある第1回のゲストですよ。ゲストで登場しました僕、はい、ゲストのこの心境だと、はい、こんなに楽なんだと、こんなに楽しいものなのだと。俺すっげえ緊張してるもんもうそうですか。言ってもジョジョ1年生だからね俺ね。どうかなじゃねえ今ねそのジョジョ立ちのポーズで今表現してるわけですよ。ラジオだとお分かりにならないでしょうがポーズだけで何を言っているか分かる作品っていうのも珍しいんですよね。そうでも言ってたもんね、この間もね。パーソナリティじゃなくて、はい、ゲストで呼んでもらった時こそ、自分はジョジョの世界で光るっていう小野くんがね。そんな気がしますだってほら一応進行しなきゃいけないじゃないですか。確かに、僕の進行っていうか僕好きなこと喋ってゲストさんも好きなこと喋ってるから、確実に1時間超えそうになるっていう。そうですね。なんかね前回の雲翔さんが最長記録だったと
聞きましたけど59分59秒いったと。もう本当にギリギリじゃないですか。そうですね。終わったらもうすぐ次の番組始まりますよそれ。そう確かにね。いやー限界を目指したわけではないんですけど、目指したわけではないけどないけれどもせずそうなってしまう。59分59秒ってことは、言い換えれば60分以上喋ってるってことです。喋ったってことですよねこれね、すごいね。雲翔さんがそこまで喋ってくださるっていうのもすごいよね。でもね、あこのジョジョの番組の話をね。そうですね、何か振ったわけではなくって、ちゃんと雲翔さんの中からジョジョへのその思い入れとかがちゃんとブワーッと出てきてくれるので、それがすげえ嬉しかったですよね。ねえ、ありがたいお話です。もう大先輩なのに常にこう我々を引っ張ってくれてますからね。本当ですよね。だから声が大きかったです。そこはもうエンジニアさんのね腕が光るところですよ。頭にいつもはあらすじ紹介をするんですよ。はいはい、そうでしたね。そう、そこの声がめちゃめちゃでかかった。ボリューム0の時に僕もやらせてもらいましたけど、あそこからいきなりでかい。でかかった今回何もあらすじを紹介してないっていう。そうだよ、レロレロ言っただけじゃん。どうです？言ってみ。レロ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 21回。レロ意外と言えてる。いやすげえ難しい。確かにレトロってラ行ですよね。すごいラ行ね。いやオラオラでレロレロってすごいね。俺それできないと思う。今すごい勢いで舌が飛び出したってすげえな、新しいな。とんでもない。いやこれ確かに難しい。難しいんですよ。これ難しい。よくぞまあものすごいだから練習されたっていう話は聞きましたよ。めちゃめちゃ練習しました。今日だってさ、今日だってさ、なんかもうすごい久しぶりなのに台本にいきなり書いてあるからさ、今日も家でずっとシャワー浴びながらレロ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 頭洗いやレロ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 、体洗えばレロレロレロ。平川さんお風呂場で練習してんすよね。そうそう、お風呂場がなんかね、なんとなくこう、そうあともうさ、これ収録始まる前にお手洗い行ってでもずっとこうレロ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 ってお手洗いでもレロレロと言ってましたよ。もう誰か別な人ね、清水知らずの方が入ってくるかもしれないじゃないですか。ここ本当ですよ、スタジオのお手洗いですから。そしたらどうしようって思いながらドキドキしながらやってました。本当ですよ。だってもうちょっと変な人ですもんね。だいぶ変な人ですね。なんかレロレロ言ってるの聞こえるけどってお風呂場でレロレロトイレで水場なんですよ基本。意外と基本水場なところでいやでもそうだからそのやっぱ努力の賜物ですよやっぱり。いやもうじゃあ今日は努力が足りなかったんだね俺ね。何が最初のレロレロで5テイクぐらいは重ねておられましたけど、いやそれでいいんじゃ、それがいいん、これがいいんじゃないか。おわ来た、ありがとうですよ。現場でもこんなにレロレロで NG を出さなかった、ということで僕はもう力尽きてしまったので、ここからは小野くんがパーソナリティとして頑張ってくれたまへ。嫌です。おいレロレロララジオ。俺に今、MC を任せようとしてますか？ダメ？じゃあ、僕に任せるというのであれば、僕にも戦法があります。なんでしょう？ジョースター家に代々伝わるそれ以上は言わせねえ。それは逃げる。本当に出てくる。本当に出てくるんだ。信じらんねえ。本当に出てった。なんだこのラジオ。怒りましたよ。じゃあここからは私一人でお届けしましょうか。すっげえ、本当に出てっちゃう。帰ってきて。帰ってきたすごいな。一回やってみたかったんです。ジョースター家すげえな。一回やってみたかったんですよ。さすがだな。わかりました。じゃあここからは逃げるんだよつってね、私頑張ってじゃあ進めていきますけれどもね、アニメに関しましてはディオのいるエジプトに上陸したところで前半戦の2クールが終了いたしましたわけですけれども、再開は1月からということでね、皆様にも楽しみに待ってていただきたいなと思うんですけれども、この最終回のオープニングですよ。まずそんなメールがそんなメールも来てます。こちらご紹介しましょう。スタンド名スカイさんですね。ありがとうございます。うわー、ジョジョが一旦終わってしまったーっつ
毎週の楽しみが泣きそういえばっつオロロンつ最終回のオープニングが SE 付きで感動しました、ね、かっこよすぎますっつ、今回はオリジナルシーン満載だったのですが、特に最後の丈太郎の俺たちだけじゃねえぜのところの笑みがかっこよすぎて、まさにそこにしびれる憧れるでした。1月がこれから待ち遠しいですと。他にもですね、半年お疲れ様でしたメールがもうたくさん山のようにいただいております。本当にどうもありがとうございます。ありがとうございます、ね、嬉しいですね。はい、プリエステスの回がね最終、とりあえず前半戦の最終回でございましたけれども、他にもスージーばあちゃんのエピソードがね、スージーばあちゃんのオリジナルシーンでいっぱい出てきました。入ってました。あそこがまたね、素敵なんですよ。ジョースター家の男たちが集まればっていうね、絆でね、すごいですよね。あんなこと言えちゃう数字ばあちゃんってすげえなと思いました。だからこの先、何が起こってるか詳しいことは分からないけれども、きっと何か今戦っているのよねっていうことはもう分かってるっていうそうなんですよ。あれことじゃないですか。すごいですね。丈太郎もなんとなく気づくんだけど、でその気づいて数字ばあちゃんあんたって言った後に、切ってジョセフに聞かれた時に何でもねえって言うんですよね。あそこがまたねしびれます。しびれますよ。なんだろうこの一族、かっこよすぎ、男も女も。本当そうですね。その数字9が信じてるっていうことを言ってて、でその後にホリーさん、あの子もそうだっていう話をしたら、ホリーさんのところに画面が行って、ホリーさんがねちょっと微笑むんですよね。うわーいいこれって音はね、あえて入ってないですけども、だからこそと言いますか。そうですね。あそこのシーンがね、ぶっちゃけ言うとね、ジョジョ第3部そのスターダストクルセイダースのお話って、行動原理行動目的が、ホリーさんを助けるってことにあるんですよね。人の命を救うことが目的なわけですよ。ともすると、ちょっと忘れがちだったかもしれないんです。だってあえてそれ語ってないですよね、間では。確かにだからアニメ版では逆に、このタイミングでこの、1回休止するというか、1回、お休みをいただいて1月から始まるっていう、このタイミングであのエピソードが入ってるっていうのが、そうだよって、俺たちはそのためにエジプトを目指してるんだ。この旅の目的はっていうところをね、原点回帰ですよ。再確認ですよ。かっこよかった。もうスタッフさん、このジョジョという作品を、アニメの作品を作っているスタッフの皆さんの愛情といいますか、ジョジョ熱を改めて感じるね、オリジナルでしたけれども。ですね。ハイプリエスですね。そしてオープニングはもうバリバリの SE が入っていて、あれね、平川さんあれ初め見た時どうでした？もうなんかちょうど僕オンエアをそのままオンタイムで見てたんですけれども、いいですね、熱いですね。最初のタイトルが出るところからバサバサバサってすごい SE が入るから出た、すげえなと思ってドヨってしましたね。とざわざわってそうだったと思って、一部二部とかね、そういうところでもそこも受け継ぐんですね。なんか脈々と継承されていくところが、そういうオープニングとか、細かいところとは言わないけれども、もうビニーリサイにうがってそういう風に全てがつながっているっていうのをね、さっきのオリジナルの話もそうですけれども、その家族のね、絆とか、そのね、なんだろう、ある意味ジョースター家の女たちのそのつながっているものっていうか、そういうのも表現してくれるわけじゃないですかね。すごいなと思って。何がおかしいの？平川さんが、もう完全にジョジョファンになっているこの瞬間、もう最高の喜びですよ。もだえますよ今。もだえ苦しむのだ。喜びでな。ありがとうございます。最高です。嬉しいですね。でもハイプリエステスのその回って、
本当面白くって、はい、そうなんですよ。その戦いのシーン、その潜水艦での水中戦ですね。でしたね。面白かった、すごい。パンツ丸見えからのピシカシグッグありました、名シーンです。はい、あれメール来てます。来てます。はい、ちょっとご紹介したいと思いますよ。たくさんいただいてるんですけれどもね、まずはこちらスタンド名 See you later アリゲーターさんからですね。ありがとうございます。すごいスタンド名だ。すごいスタンド名だ。第23話ハイプリエステス見ました。まさかの久川綾さんですよっつ。ミドラーですよっつ、私の永遠のアイドル久川綾さんがなんとミドラー役ですよ、なんとなく聞き覚えのある声だなぐらいにしか思っていませんでしたが、しばらくしてこれってもしかしてと思って聞いてみると、確かに久川さんの声がするじゃないですか。そこからは、本編が頭に入らないぐらいミドラーに大集中ですとはい、さらにもう一つ続けてご紹介しちゃいますよ、はい、ペンネームこちら大学受験生さんですね。ありがとうございます。ハイプリエステス戦見ました、原作を読んだことのない私は丈太郎がハイプリエステスの歯に押しつぶされた時嘘とヒヤッとしましたがその後見事なオラオララッシュ、歯をオラオラしながら折っていましたが、あんなにオラオラ言って小野さん大変じゃなかったですかということでね。あそこで、はい、CM 行くんですよね。そうそう丈太郎で終わって丈太郎で始まるっていうもうアフレコの時もあれが面白くてしょうがなくて、テストも本番も丈太郎って言ってこれで一回 CM 行くんだみたいな面白かった。いやね、いや何気に、ツークールは前半戦の最終回にふさわしいお話だったんですよね、はいはい、そうですね、オラオララッシュっていうのも、特にラバーズ戦で、クライマックスオラオラのクライマックスが、最長オラオラ、その他のお話でもイエローテンパラーズ戦であったりとか、ジャスティス戦でも意外とジャスティス戦でも周りのゾンビをこう殴るのにオラオラしてたりとかあるんですけれども、最後の締めなんで、そうですね、遠くから聞こえてくるオラオラ、一回聞き納めですからね、ある意味ね。またこう俺らが他のキャラクターが喋ってる時に小さくオラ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 っていうのが聞こえてきてて、それがだんだん大きくなってってっていうのがね、その技術的なことなんですけど、遠くから聞こえてくる遮蔽物があるっていう加工がなされているので、そうですね、ともするとやっぱ聞こえづらいそのオラオラの迫力が出づらいシーンでもあったと思うんで、いや僕結構あれがプレッシャーだったんです実は。弱々しく聞こえないようにってことですよね。しなきゃなと思って、結構緊張はしてたんですけど、やってみるとでもね、やっぱり雲翔さんからちょっと教えていただいた方の力を抜いてっていうところ、だからそこで発見できてたので、思ったよりもすんなりできたんです。だって全然普通にさらっとこなしてたじゃない、さらっとではない。いや中さんさらっとではない。さらっとこなしてたよ。頼もしい背中だわ座長と思って見てたもん。でもあれワンテイクでいけると思わなかったんですよね。本番ワンテイクでいけたんで、全然本番ワンテイクでいったから、なんかね自分でもちょっといろんなものがこう開けたというか、いやもうね、すっきり今までのね蓄積ももちろんあるでしょうしね。でも旅してきた感ありましたよ。だから確かにね、すごく積み重ねてきた感が。でもこの回はですよ、そのさっき言ってたピシバシグッグとかですね、ジョジョらしさがねふんだんに入ってるお話なんですよね。なんかこう、笑えるシーンも入りつつ、戦いもしっかりありつつっていう感じでね、スタンド同士で話せばいいじゃないですかみたいなのも改めてあそこで感じるんですよね。スタンド同士だったら何もその言葉を返さなくても喋れるんだとかね、そこを使ってねとか、当然ハイプリエステスもそれで話しかけてきているわけですけれども、あれでも面白かったですよね。僕ね、平川さんというか歌教員の声の対する言及があるじゃないですか。オードリー・ヘプバーンがどの子のいいところはね、あの辺りのシーンですごい好きなんですだから久川さんなのかなって、品があるじゃないですか。すごい品があるから、なんかオードリー・ヘプバーンって言ってたから、もしかしてでも久川さんできたか、久川さんできたっていう。だってでも言葉汚いんですよ結構。それに最後まで顔は映らないんだよ。そうそのスタンドはね顔出てくるけど、本人の顔は出てこない。
実際どうだと思います？ハイプリエステスのミドラー。いやすごい美女なんじゃない？やっぱ同じです。僕も思うんです、めっちゃ美女だと思うんです、だってあの声だし。そうでも性格がもうちょっと性格ちょっとねどうかしてるっていう頭のとろいやつらやなっていうし、やつらよのーってあの言い方すらなんかどこか品があるっていうね久川さんのそうであの後の、その恋に落ちるかもって言ってプワーって全体が赤くなるあれそうあれ俺も好きであれ口の中赤くなってるってあれもアニメならではのね表現ですよね。すごい面白かったね。最高でしたよこの回ね。見てくださった方、このね See You Later アリゲーターさんから、あと大学受験生さんもそうですけど、楽しんでくださったんじゃないかと思いますけれどもね。たくさんメール来ておりますが、本当にたくさんメールいただきました。ありがとうございます。こちらはですねちょっと前の話になりますが、歌教員絡みということで、デス13の大谷さんの話です。なるほど。スタンド名こちら、空城ホリージョースターの作るチャーハンさん。どんなチャーハンだと思う？どんなチャーハンなんだろうな。愛情たっぷりだからきっとね、旗立ってるよチャーハン。旗立ってるしょねきっとね。ジョータロー今日はアメリカの旗よ。ファインセンキューってまあまあだなつってバクバク食べると思います。読んでください。やばい、どんどん広がっていく。デス13の回とても面白かったです。ありがとうございます。そして何よりも面白かったのが大谷育恵さんの赤ちゃんの演技でした。個人的には大谷育恵さんは昔から大好きな声優さんで、今回の放送で赤ちゃんの声が大谷さんであることが分かった時に、うわー育恵さんがジョジョの敵役やるなんて想像できないと大いに驚きました。しかしデス13回を見終わった時に、うわこれ完全にデス13だよと感服いたしました。ジョジョのアニメは偽キャプテンの源田さんの時といい、原作の時はさほど印象に残ってなかった敵役すらも、うわこいつこんなにインパクトあるやつだったんだと驚愕することが多いのですが、今回はその最たるものでした。ジョジョに出演する声優さんたちを恐るべし、これから登場する敵の声がどんどん楽しみになってきましたということですね。ありがとうございます。デス13の回もね、この回はだって平川さんこの回をすごい楽しみにしてたって。いやもう本当楽しみにしてて、もちろんそのお当番会っていうのもあってプレッシャーとかね緊張とかはすごいあったんですけれども、まずどなたがいらっしゃるんだろうって、もちろんねこの九条ホリージョースターさん、ホリージョースターの作るチャーハンさんとね同じですけど、どなたがいらっしゃるんだろうっていうのもありつつ、また赤ちゃんとでスタンドはスタンドでデス13はああいう感じなので、どんな風になるんだろうっていうのはすごい興味深かったんですよね。基本そう1スタンド1スタンド使いっていう感じで同じ役者さんがやられるっていう、確かにね原則みたいな形になってるので、どなたがってそしてどうなるって思って、結果もうわしょーいってなるから自分がこうなってたんですよ。ただのファンじゃないかそれはっていういやいいよこれでしたけれどもね。あの回はいろんな名シーンありましたけど、印象に残ってるシーンってあります？そのデス13戦の中でも自分のその部分とかはさておき、一番衝撃的だったのは、冒頭のそれこそ赤ちゃんの泣き声ですよ。ずっとこう長く大谷さんが赤ちゃんが泣いてるのをやるんですけれども、本当に赤ちゃんの泣き声にしか聞こえないんですよね。なんか息継ぎの仕方とか、あれってだから何かが悲しくて泣いているというよりは本能じゃないですか。そうですね。だからその本能で泣いてる感があるんですよね。そうなんだこれはって。当然他のセリフと被っていたので別撮りでやるわけですけれども、だから一通り撮った後に大谷さんがその泣き声のシーンをずるーっとやられるわけなんですが、もうそれを聞いている時のなんか衝撃というか、ちょっと薄ら寒くなるぐらい。俺も思うんです。例えばホラー作品とかで子供の声だったり、赤ちゃんの声ってしてきた時って、可愛いを通り越して怖いっていうのが出るんですよね。だからあまりに赤ちゃんだからこそめちゃめちゃ怖いっていう。そう
で赤ちゃんが泣いてる時の他にそのモノローグというかスタンド使いとして喋ってる時とかデス13として喋ってる時もう見事な変わり具合だったので、でラリホーも来ると思わなくて、ラリホーそういろいろね試されてて本番でああいう風になりましたけれども、あれもなんかすごく自分の中では新鮮でやってたラリホーとか、ジョジョの現場って、結構そのいい意味でリテイクしますよね。するね、突き詰めていくという。で最終的にハッとさせられることがすごく多い。そうこれがベストっていうのがね出るんですよ。だからすごく楽しかったです、小野くんは逆にあるそのデス13戦で。デス13戦、デス13戦はこれ前も言っちゃったかもしれないんですけど、ポルナレフと同じ反応をジョセフがするところ。はい俺と同じ反応するなとか、あとね僕好きだったの、いや僕やっぱ読んでてすごく、どうしてこう言うんだろうって思ってたけど、音聞いて納得したのは、11ヶ月11 months っていうところがなぜ言い直したっていうのがでもしっくりくるなって。くる細かいとこついてくる、さすがだね。いやほんとね好きすぎて、あとやっぱりねその最後終わり方がちょっとおしゃれっていうか懲らしめるっていうのを、赤ちゃんを懲らしめる形でちゃんと懲らしめるんですよ。歌行員が。そうでしたね。あれがねちょっとキュートおしゃれで、さらに最後、ハイプリエステス終わった後のところで、いろんなところを旅してきたと、脳の中とか、夢の中までって言って周りがってなって、でもまあいいかってなって皆さんはね、そういえば覚えてないんですねって言ってなんかましたけどもね、あそこにもつながっていくのが、すごいいいなと思って、そこまでの旅をね、ただ1ヶ月なんですよこの話ね、前半の中でね。だって1ヶ月時間かけてたらホリーさんね、そう大変だから大変なことになっちゃいますから。そうなんですよ、短いんですよ。結構濃密な時間を過ごしてますからね。なんですか。他にもありますよ。ザ参戦のすごい笑いとかね。いやあれ歌教員発信ですからね。あれ歌教員から笑い始めますし、歌教員演ずるところの平川さんが完全に原作準拠の笑い方をしたからみんなそれに追随して笑い方になったわけですから、だってそれは守らなきゃいけないでしょ。ここまで脈々とさ、やってきたわけだから、これ大事なんで。ヘラヘラヘラアヘアヘアヘのほほの方でしょ。のほほの方ね、のほほの方って俺でも思ったよりやったって思いましたよ。嘘。やりやがったって思いましたよ結構でもどうやったらいいのかは家で随分悩んだんですよ。やっぱり家で悩むんです、そこはねいやあれ素敵でしたね。だってね、実際笑ってるシーンなわけだから、言葉だけじゃなくて笑ってなきゃいけないわけで、それの中でどうあれを表現するかっていうのは考えますよね。うひひうはははははははって。そうだからこれだって歯の数とか、本直しで入ったでしょ。入った。柳さんが入ってきて、ふらーって入ってきてこれ歯があと1個多いです。1個多いです。1個多いってもういいよもうそれって思うけどいやそれが大事なんですよ。それが大事ですね。ちっちゃい「つ」とかもよくね我々こう修正で入りましたけれどもね。でザ・さんもあって、ハングドマンホルホース戦もありましたし、もうね名人も盛りだくさんですよ。こちらはそう健太くんも熱く語ってました、ホルホース J ガイル戦ですけれどもね、スタンド名レロレロンさんからですね、ありがとうございます。私がジョジョを好きになったきっかけはまさしく平川さんです。ありがとうございます。私は平川さんの大ファンで、ありがとうございます。平川さんがジョジョでメインキャラをしていると聞いてジョジョを見始めました。ありがとうございます。今ではジョジョの奇妙な世界観に見事にはまってしまい、毎週アニメを欠かさず見ています。歌教員のレロレロも大好きなんですが、個人的には J ガイル戦でポルナレフに、それは仲直りの握手の代わりだポルナレフというセリフが友達にやってみようじゃないかと思うぐらいかっこよすぎて大好きです。一回喧嘩しなきゃいけないですねこれからも歌教員がたくさん活躍してくれるんじゃないかと思って楽しみに待ってますということで、ありがとうございます。肘鉄ですよね。あれはねやってましたけどもね、そこまでこう割とシリアスな感じで、もちろん歌教員はその後もずっとシリアスなんですけれども、
ポルナレフはねそこでこうプピーって話が出ちゃって鼻血出てた、ね、上がってなってましたけれどもね。あそこのシーンはまあまあね、健太君もいろいろ言ってましたけれども、もちろん僕とかあと小松君もね、印象深いシーンとしてねなりますけれどもね。歌教員あれね、肘鉄しながら泣いてますからね。そうなんですよ。で僕たち2人で倒すっていうね、僕いうセリフがね、ありましたけれども、そこがね、いいですよね。僕たち2人が倒すか、もうなんだろう、仲間として2人で敵を討つっていう、すごく、この辺りまでは1人なんですよ、歌教員って。歌教員もどちらかというとなんて言うんだろうな、自分の使命というのも感じつつも、旅に同行している仲間だったんですけど、ここでなんかなんて言ったらいいの、親友戦友、同じ志を持って旅をするものに本当になった気がするんですよね。アニメでいろいろオリジナルで保管もされていたおかげか、僕は割とここの時点では仲間意識はまあまあもちろんスタートが0以下なのでそうマイナスから始まって、敵から始まってますからね、のであれなんですけど、そこそこ出てきてはいるのかなっていうふうにはちょっと個人的には思ってたのね。でただポルナレフが完全にこう、利己主義というか個人というか、妹の敵を討つためには死んでもいいみたいな、自分別にどうなっても構わないみたいな、いう感じだったから、そこでまた命の話になるわけですよ、僕の中の歌教員は。丈太郎に自分は命を救ってもらってるってところもあるし、この旅の目的はホリーさんの命を救うことだし、そこでもちろんなんだろう、仲間のために命を懸けるっていうことに関しての迷いはないけれども、それは別に自分が死んでも構わないっていうことではなくて、全員が生き残るために自分の命を懸けるっていう感覚、それをアブドゥルが見せてくれたわけですよね。だったからまあまあなんだろう、仲間があなたの利己的な考えのために仲間が命を失った、この時死んだと思ってますんで、命を失ったっていうことに関してはちゃんと自分の中で覚えておけっていうようなこともありつつの肘鉄だったりとか、そうなのかなってですよね。なんかこっからが熱すぎるわけですよ、つまり。割とここで本当に旅の仲間がちゃんとこう一つの同じ方向を向いたというか、そうですね、そういう回でもありますからね。みんながそう同じ方向を向いたっていう、うわー、いい、熱いな熱いなそんなのもね、いや本当にしびれた。はい、ありがとうございます。まだまだいただいてますよ。まだまだいただいてる、本当にたくさんいただいてるんですけど、こちら、上映会に来てくださった方からですね、上映会、たくさんメールいただいているんですけれども、こちらの方代表してご紹介します。スタンド名、ポカさんですね。ありがとうございます。8月21日に行われましたジョジョの奇妙な冒険スターダストクルセイダースプレミア上映会 in 大阪に参加させていただきました。ありがとうございます。上映会では4話と9話が振り返りとして上映され、映画館の大スクリーン、そして555立体音響で歌教員の活躍レロレロは圧巻でした。ありがとうございます。を見ることができ、とても充実した上映会でした。貴重な話もたくさん聞くことができ、アニメを見る視野が広がりました。平川さんは上映会で小野さんから誕生日プレゼントに、もらったオラオラベルトとジョジョパンツ履いて、小野くん履いたよと叫びながら報告してました本当ですか？これ本当にもらったジョジョパンツ履いてって、で衣装というかね、自分で用意してた衣装にベルトはオラオラベルトしてって、でパンツは見せられないけど、ベルトはねしてきましたっていうのを皆さんに見ていただきつつ、ありがとうございます。小野くん履いたよって確かに叫んだありがとうございます。東京にいる小野くんに届けとばかりにありがとうございます。何気に最終回でもパンツを履いてくれていたという、そうだって最終回ピシガシグッグの回だったから、ちょうどパンツのプリントがピシガシグッグなんですよこれは履かねばなるまいと。嬉しいですよ。できました。もちろんです。それこそ正月元旦のようなすがすがしい気持ちですよもうでもね、大阪も本当にたくさんの方が見に来てくださって、嬉しい、ありがたかったんですけど、また
大スクリーンで、うんそれからまあ音響をちゃんと映画館用にリメイクというかね、してくださる、調整してくださるわけなんだ客席で見られたんですよね。そうですそうです、全部客席で見ました。なんかね、上映会行くとみんな客席で見るんですって。ゲストで行った役者もみんなそりゃでも見るでしょう見ますよね。それ言われたんですけど、ワーナーの方にも、みんな客席に行きたがるんですよね。いやそうでしょう、普通見るでしょう、それがいいでしょう。本当ですよ。嬉しいですね。お話的にはじゃあこの上映会ってどの回だったんで。タワーオブグレーの回。なるほど。とそれからイエローテンパランスの回。まさしくですね。歌教員、歌教員会と言っても過言ではない。その週の最新話で21話かな。ポルナレフポルナレフメインの回ですけれども、妹が出てきて、ヘイルトゥーユーだ。ヘイルトゥーユーの回、あの回がね切なくてね、本当に初めてちょっと涙がうるっとくる回でした、僕はあれ。そう上映会も盛り上がりですよ。収録も盛り上がりですよ。そんな感じでね、たくさんメールたくさん来てるんですね。たくさん来てますね。さらに、こんなメールもいただいてます。こちらサナエモンさんからですね、ありがとうございます。サナエモンがね3つあります難易度高いなそれ。先日ジョジョの奇妙な冒険スターダストクルセイダースプレミア上映会大阪行ってきました。壇上に上がられたのは歌教員のりあき役の平川大輔さんとライターの小林さん、大森プロデューサーさんでした。3人のジョジョに込める愛が身にしみるトークショーでしたよ。アニメは第4話と第9話と最新話となる21話も上映され、ゴゴゴゴゴ立体音響で聞くレロレロは迫力がありましたそして、小野さんはなんでそんなにジョジョグッズを持っているんですか、全部買っていらっしゃるのですかっていう。ほう今日着てるシャツは、実際スタッフさんにいただきました、ワーナーさんから。ですね、全てもらっているわけじゃないんだぜと、あんま言いたかはないんですけどね後楽園にあるんですよ。ありますね。集英社のジャンプショップ。あそこにたまに行ってます。そうね。トートバッグとかね。あとバックパックもそうだよね。そうですね。ジョジョのバックパックも買いましたし。あれでもおしゃれだよね。パッと見だとそうなんですよ。黒のねにしか見えないのによーく見るとね、柄がジョジョになってるとか。ピンバッジも買いましたし。もうタオルだっていやね、言われるんですよ。買わなくても用意しますからって言われるんですけど、いやそういうことじゃないんだと。もう買う瞬間から始まってるんですよ。自らそれをレジに持っていくところから。そうなんです。買った瞬間からそのジョジョ愛が深まっているので、僕は普通に買ってますただ見かけても声はかけないでくださいこの時はただのジョジョファンですから。そうですよ。もう女性がもし声かけてきたとしたら、やかましいって言っちゃうんでその瞬間はね高まっちゃってるんで、ジョジョが高まっちゃってるから、そう言っちゃうんで、俺ジョー太郎になっちゃってるんでね、そっとしておいてください。ぜひその時はそっとしておいてください。よろしくお願いしますということで、このままね喋り続けるとキリがないので、そろそろこのコーナーも締めようかと思いますけれども、やっぱ最後のね締めは小野くんに言ってもらわないとかなって思うわけですよ。何40分喋っている。やれやれだぜ。ハイエロファントグリーン、破壊力 C、 スピード B。 スタンドこう使う。アニメに登場したスタンドを一つピックアップして、自分ならどんな使い方がしたいかを送ってもらい発表いたします。スタンドというのは生命エネルギーが作り出すパワーあるビジョン、そばに現れて立つところからスタンドと名付けられています。番組ホームページでも募集をかけて紹介していましたが、今回紹介するのはイエローテンパランス、歌教員に化けていた敵スタンドですね。途中まではね、平川さんも演じたと。そうですね。ことですから、楽しかったですよ。やっぱりね、すげえ楽しんでるなと思いました。めちゃめちゃ楽しくて、本家本元のイエローテンパランスの川田さんに何も相談せずに先走ってやっちゃった
母さんも陽気な方ですけどね。陽気な方ですからね。いやでもなんか輪をかけて楽しくなりましたよ。すごい楽しかったですけどもね。僕は好きなんだココナッツが好きです。また細かいとこ来るな。さあそのイエローテンパランスの能力なんですけれども、普通の人間も見ることができるスライム状の肉をまとったスタンド、生き物を食べてパワーアップしブジュルブジュルですね、肉と同化して誰かに変装することも可能。人に食らいつくと肉をじわじわ食べて侵食し、攻撃のエネルギーは分散され吸収されます。熱や冷却にも強いということで、かなり変わったタイプのスタンド、他の人にもね見えるっていうところ時点でももうすでにね、イエローテンパランスあたりから、なんかどんどん多様化してくる気がするんですよ。確かにそういうのもありなんだっていう、なんかこうスタンドの可能性が広がっていってるような、ね、感じがしますけれども、平川さんどうします？そうですね、ほらいろんな姿になってるじゃないですか。あ、そうですね、だからこう舞台とかいいですよね。変装する、簡単にこうそのキャラに身長とかもだって変えられるわけじゃん。そうですよね、だって195センチぐらいになっってたっつって、もういや2メートル超えてたのか、歌教員になってるけどだんだん大きくなってったりとかね、なりましたね。してましたから、ずるい。なんか例えばですよ、小野くんが急病で倒れたとかなったら、その時に僕がこうイエローテンパランスってこう小野くんになって、でそこでジョジョをじゃあ代わりに僕やりますって。ちょっと待ってください。取られるっつうか。でも僕が気にするのは、イエローテンパランスになるとなぜか性格がちょっとねじ曲がってしまっているのでちょっとね、ちょっと先輩ってなってるからあれは気になりますよね。だから俺の評価が下がっちゃう可能性があるんで、小野くんになってて、当然小野くんの時には雲翔さんに先輩って言いにさすがの雲翔さんもちょっとイラッとすると思うんですよね。どうした小野ってなるかもしれない。どうした小野っつって、いやそれはぜひやめていただきたいと思いますじゃあイエローテンパランスの能力、ね、来たやつ紹介しますか？そうですね、紹介していきましょう、たくさんの方からねこんな風に使うっていうのをいただいてますよ。まずはスタンド名シンデレラさんからですね、ありがとうございます。シンデレラ、スタンドの肉を使ってなりきりメイクをすれば今話題のザワチンさんを超えることができるのではないでしょうか。レロさんみたいに運命を変える能力はありませんが、そして実際の俺様はハンサム顔だということで、レロで今レロポイントでしたね。今ガンガンレロが入ってますよきっと。あ、そうなん、お察しください。わかりました、でですよ、ザワチンザワチンさんね、あとこうマスクしてね、逆に言うとザワチンさんがスタンド能力者って可能性もありますよ。可能性もありますよ、あれね、イエローテンパランス、でも平川さんと同じ形のね使い方ですかね。そうですね、近しいのはこうちょっと化けるっていうかね、誰かに変わる。スタンド使いはスタンド使いを呼ぶね。さすがだね。じゃあ次は、こちらもね変装ですね。スタンド名マンソンさんからいただきます。マンション、友達そっくりになって友達が去ったその後に駆けつけて、今こんな顔したやつが来なかったかという遊びがしたいですでもそのまま疑われ続け、肘鉄でロープウェイに乗せられるのは勘弁勘弁って書いてありますね俺の拳でバキって、その遊びは非常にタチが悪いですよ。タチが悪いけどちょっとやってみたい感じはねありますけれども、今こんな顔したやつが来なかったか。基本でもみんな遊びに使うんですね。なんかそういう方向ですね。よかった。なんかほら悪用しようと思えばいくらでもできそうな、非常に凶悪なスタンドなので、他にもありますか？はい、どんどんご紹介しますよ。こちらはスタンド名ソニータイマーさんからです。ありがとうございます。どんな打撃の衝撃も吸収してしまうことを利用し、ボクシングの動けるサンドバッグとしていろんなジムを回ります、ボクサーの態度が気に食わないときはこのタゴ作かと言って殴り返しますいいかもしれない。サンドバッグだけど殴るタゴ作かっていいスパーリングパートナーですよね、むしろね、もうねこれね。これはいい使い方ですよ。これいいですよ。人の役に立ってる。立ってる。でも一番怖いのは殴った時にちょっとついちゃうのが怖いですよ。飛び散っちゃうとね。飛び散っちゃうと冷やしても熱してもそうだ。
それが怖い。ね、体についちゃったら危険ですけれどもね。そうそう。僕これが一番いい使い方だと思います。でしかもこれサンドバッグと言いながらそれこそ大きさも自由自在ですから、ヘビー級からフライ級までどんな選手にも対応可能。素晴らしい使い方です。ソニータイマーマダムみたいにもなれますから、ね、なれますから本当だ。やろうと思えばだから女子のキックボクシングとかそういうのにも対応できるわけですよ。なるほどね。はい、さらにいきますよ、スタンド名ボスニア・ヘルツェゴビナさんからありがとうございますみんなすごいスタンド名だな。友達に棒で殴りつけてもらってボスーングニオグニオクニオというエネルギーを分散させて吸収されちまう音を、吐いてみたいです。Do you understand? やかましいわ本当だ。平川さん見てください。はいはい、本当だ。ボスーングニオグニオクニオ皆さん詳しいね、よく読んでますね。見てますね。殴られる系という意味ではこちらも一緒ですけれどもね。エネルギーを分散されて吸収されちまう音を聞いてみたいです。音ね。いや音でも見事ですけどね、あそこの下りは。いやなんかこうやっぱ擬音マジックがいろいろあるじゃないですかこの作品。でもなんだろうこれセリフでも擬音、それこそさっきのブジュルブジュルとかね言ってますけれども、なんかそこら辺もなんか作品の楽しみだったりするんですよね僕。そうかもしれない。ブジュルブジュルとかさっき言ってたそのポルナレフのオロローンオロローンもねとかエンヤバーも随分言ってましたけどもオロローンってオロつって確かにね、僕イエローテンポラ戦で言うと、やめちくりやめちくりやめちくり憎めないんですよやっぱり。ハヒーハヒーって最高でした。再起不能だよ歯がのふにが折れちまった言ってた歯がのふにが折れちまった。歯も何本かぶっ飛んだよ下顎の骨も針金で継がなくちゃならねえよきっとハヒーハヒーですね。まあこの回は非常にそういう意味ではね名言も多いし、カタルシスもすごく感じられる。楽しかったです。なんだろうこう自分がちょっと優勢かもって思った時の強気に変わる感ね。一回やられてそうやって歯がのふにがとか言ってたのが、またすぐにジョータローって変わって。僕でもこのジョジョって作品のピンチにちゃんとなるっていうのがすごく好きで、絶対叶わないだろうって思うとこまで行っちゃってるじゃないですか。だからそれがねすごい好きなんですよ。それをもうその瞬間覆すっていうのが逆転劇。逆転に次ぐ逆転ですからね、これ何も言えねえという、そしてオラオラでございました。でそしてレロレロですね。残念なんですがまだまだたくさんメールいただいていたんですけれども、そろそろお時間でございます。どうだということで以上スタンドこう使うでした。ハイエロファントグリーン射程距離 A 持続力 B。 あなたの奇妙な冒険。人生で一度はある奇妙なエピソードを紹介していきます。いやじゃあ今日は早速いきますか。はい。スタンド名ニューラグーンさんからです。ありがとうございます。最近ジョジョのブルーレイ 1,2 巻を購入しまとめて拝見させていただいて、グレーフライの回を見ていた時に昔家で飼っていたカブトムシで奇妙な体験をしたのを思い出しました。弟が飼っていたカブトムシを虫かごに入れ、かごの上に大きめの石を置いて飼っていたのですが、ある夜トイレに起きてみるとどこからかガサガサ奇妙な音が。大の虫嫌いの私は血の気も尿意も失せ、急いで部屋に戻り布団に包まり朝を迎えました。朝トイレへ向かうと廊下にカブトムシが。大声で「カブトムシが脱走してる!」と言うと弟が来て捕獲してくれたのですが、虫かごは蓋がちゃんと閉まっており、その上には石が乗った状態。虫かごに穴が開いてるわけでももちろんなく、どうやって脱走したんだと家族全員首をひねるということがありました。あのカブトムシはスタンド使いだったのでしょうか。
本当に今思い出しても奇妙な出来事ですし、暗闇から聞こえるガサガサという音を思い出すと鳥肌が立ちます。さらにもう一つ。もう一つ。はい、こちらも虫かごのお話ですね。スタンド名エミさんからです。この夏、弟が山から取ってきた大小さまざまな虫を飼い始めました。その日から我が家ではガサガサと奇妙な音が響き渡るようになったのですが、ある朝ほとんどの虫が大脱走して家中パニックになり狂いもだえました。弟が寝た後で虫かごにちゃんと蓋をしてあったのを母も確認したみたいなのですが、結構頑丈な蓋をどうやって全開にしたんでしょうか。最弱が最も恐ろしいということなんでしょうか。虫を飼うことを禁止された弟の泣き笑いみたいな複雑な表情が一番奇妙でした。ということでね、虫かごにまつわるお話2通ですけれども、ゾッとしますねこれね。ゾッとしますねこれ。まあただカブトムシ意外とね力強いって言いますから、あ、なるほど、うん、虫の中では確かに力持ちの印象はありますよね。ですからね、もしかしたら持ち上げたのか、本当にスタンドだったのか。でもそうか、グレーフライはクワガタでしたからね。はい、クワガタですから。同じタイプのスタンド、そうです。カブトムシのを操るスタンドをジジイかなババアかなどっちかなかもしれないですからね。グレーフライジジイでしたからね。ジジイですからね。カブトムシおばあちゃんとかおばあちゃんかもしれないです。グレーフライの奥さんとかかもしれないですね。でもあながちないとは言えないですからねこれね。あたいのカブトを食らいな。やっぱでも入れ歯は飛ぶんだ。飛びますね。多分ね。当て身されます、ね。当て身される。それがもう僕当て身。ハイエロファントグリーン、精密動作性 B、成長性 D。ジョジョの奇妙な冒険スターダストクルセイダースレロレロレイディオエンディングです。はい。いや、あっという間なんですけれども、感覚的には本当にね、まあそして本当にレロレロレイディオとして全部を乗っ取ってしまいました。あ、そうですよ。いや当たり前、もちろんですよ。いやゲストですもん僕今日。いかがでしたか今日。楽しかったです。嬉しいです。そう言っていただけると。原作を読みながら、楽しいなっていう感覚だけでここにずっといました。いやだからね、あっという間すぎてね、こんな感じです今。バカな、簡単すぎる、あっけなさすぎるという思いでいっぱいです。もっと喋りたいぐらいでした。自分で言えや。いやこれ学級委員のセリフだからはい、さあそしてハイエロファントグリーンの基本能力もね説明させていただきましたけれども、まあね、射程距離 A、 射程距離 A ですよ。もうラバーズ戦で見ていただきました通り、非常に長い射程距離を持ってますけれどもね。助かった部分いっぱいあります。そして破壊力が C。 C なんだ。それほど強くはないんですよ。意外。そうなんだ。エメラルドスプラッシュもそっか、遠くまで届くってことなんですね。そうですね。なるほどなるほど。意外と私力強く言ってますけれどもね。そうですね。いやでもあれがやっぱり科教員の最初出てきた時のそのね、俺が裁くのところ、あのシーンの戦いの中で出てきたものじゃないですか。そうですね。いやだからね、あれがあったからこそ今があるんだと。いやなんかまあああいう感じもありかななんて思いながらね、めっちゃやらせていただいておりますけれども、はい、さっきちょっと楽しかったですって言っていただきましたけど、僕はもう今回ジョジョのラジオのパーソナリティはさすがにね、おこがましいんでないかいってちょっと思っていて、ボリューム0の時にうかつにも言ってしまったことを若干後悔した一瞬が何度もあったんですけれども。が言ったんだよ。そう、言い出しってね俺なんだよね。そうですよ。だからね、レロレロレイディオもちろんこうやらせていただきました。もうでもやっぱり
楽しいね。こうですよねなんだろう、こうジョジョに携わらせていただいて、またボリューム0の時から少し時間が経っていて、収録もしたじゃない、アニメの。で原作を読み返すことも多かったりとかして、そうやって時間が経てば経つほどどんどんこうジョジョが面白くなっていくし、楽しくなっていくし、自分の中でこう深くなっていくから、そうなんですよね、相乗効果でね。だからボリューム0の時よりもさらにまた今回は楽しかったし、じゃあ次回のレロレロレイディオもレロレロレイディオ第2回がね来るかもしれないですよ。来るかもしれないですから、またそれをね、楽しみにしてたいと思いますけれども、はい、ということでそろそろお別れのお時間ですね。名残惜しいですが、はい、お相手は歌教員のりやき役の平川大輔と空城城太郎役の小野大輔でした。お、ジョジョ見ろ、フラミンゴが飛んだぞ。やれやれだぜ。この番組はスピードワゴン財団の提供でお送りいたしました。